にちは。スピリチュアルの女神です。あなたにはじっと瞳を見つめたら目をそらすことができなくなる、そんな人がいますか？そんな人はもしかするとあなたのツイン霊かもしれませんよ。瞳からはエネルギーが発せられると言われます。ツインレイの瞳から発せられるエネルギーは愛のエネルギーで、瞳を見つめると愛の世界を垣間見ることができると言われているんですよ。ツインレイは見つめ合うとお互い視線をそらすことができないと言います。これは瞳から発せられる光が双子の光であり、似たものを感じ愛という宇宙を感じるから。今回はそんなツインレイの瞳の秘密について取り上げていきましょう。もしかしたらあなたの近くにも目が離せない存在がいるかもしれませんね。ツインレイの瞳の特徴。瞳は魂のエネルギーが放出される場所ですが、ツインレイの瞳の特徴にはどのようなものがあるのでしょうか。ツインレイの瞳を見つめていると時が止まったかのような感覚に陥り、その瞳に吸い込まれそうな気持ちになるといいます。これは一体なぜなのでしょうか。ツインレイの瞳は元は一対の瞳同士だったので、とてもよく似ているんですよ。同じ性質を持った瞳を見つめることによって吸い込まれそうになる感覚に陥ります。あまりに目が離せないので、この人は私の何なの？という感覚を覚えます。だから時間が止まったように感じ、その瞳に吸い込まれるように感じるんですよ。もしあなたに目があったら離せない人がいて、なんだか時間が止まった気がするという気持ちを覚えたのなら、それはツインレイかもしれませんね。ツインレイの瞳を見ていると懐かしさを覚えて、前世や魂が引き裂かれたことを思い出しそうなスピリチュアルな感覚を持つ人もいます。これはそのままの意味を持っていますが、ツインレイは元は一つの魂同士で、それが二つに分かれた存在だから、当然その瞳を見ていると片割れの魂を懐かしく感じ、何か思い出しそうになるのでしょう。前世なんてあるわけないと思っている人もいますが、そんな人が目がそらせない人に出会い、何か懐かしさをそこに感じるのであれば、それは前世で引き裂かれた魂を見ているのです。ツインレイの瞳の3つの大きな特徴の最後として、その瞳の中に宇宙の神秘を感じることができるというものがあります。ツインレイと出会えた人はある程度エゴや現世での執着心を捨てた人で、最もピュアな部分で出会うことになるんですよ。つまりエゴや執着心にまみれた状態でツインレイと出会うことはできない、もしくは出会ってもツインレイだとは気づかないと考えられます。ピュアな部分で惹かれ、愛想の瞳を見つめた時、ツインレイの瞳からは同じ波動を感じ、そこに愛を見ることができるでしょう。とは言ってもツインレイの瞳から見る愛はその先にある宇宙です。その神秘に触れた時、あなたとツインレイはお互いの関係を認め合い結ばれることができます。ツインレイは一つの魂だったものが二つに分かれ、輪廻転生を経て別の性として現れた存在だから、その瞳から発せられる魂のエネルギーは元が同じなので、同じものを感じるんですよ。温かい包まれるような優しい瞳、なんとなくだけど伝わってくる波動、それが自分にとても似ていて別人とは思えないからこそ見つめてしまう。それがツインレイの瞳の特徴。魂が研磨され、エゴや執着心を一つ捨てるたびにツインレイに近づくことができると言います。逆に
エゴや執着心にまみれた状態ではツインレイに近づくことができないってことですよね。でも、ツインレイと出会って魂が磨かれれば、その瞳に自分と同じ魂の存在を見ることができます。とは言っても、魂ってどんなもの？具体的に、魂ってどんな形をしているのかわかんない。そんな人もいるでしょうね。まだ魂が覚醒していないと、魂の存在も見え方もわからないでしょう。ツインレイと出会い、覚醒することで精神世界を見ることができるので、ツインレイの瞳の奥に自分と同じ魂の世界を見ることができるんですよ。ツインレイと出会うと魂が覚醒し始め、そのため自身の負けの感情が溢れ出てくきます。エゴや強い嫉妬心など自分の中で蓋をしてた感情がボロボロと出てきて、それは自分でもわかるほどで、時に自分を嫌いになる人もいるんですよ。これもツインレイの試練の一つだと言われています。その中で感情が揺らいでくるため、つい涙もろくなって、どうしてそこで泣くの？という場面でも泣いてしまうことは多々あります。ドラマを見てボロボロ泣いたりはもちろんのこと、少しのミスで上司に怒られた後に更衣室で一人悔しくて泣くことだってあります。今まではこんなことなかったのに私どうしたの？とちょっと不安になるほどですよね。でも安心して、それはツインレイと出会ったことで魂が覚醒してる証拠、結ばれるための試練の一つで、最後には望む未来が待っていますよ。ツインレイと出会うと自分の考えじゃない別の考えが流れ込んでくる、なんとも言えない感覚を受けることもあるようですよ。決して不思議なことではなく、ツインレイと出会うとこのような体験をしている人は大勢います。相手が自分のツインレイかどうかの判断基準としてはかなりわかりやすいでしょう。自分がやろうとしていたこと、思っていたことが偶然相手とシンクロすることが二人には多々あります。お互い元は一つの魂だったので、行動そのものが似ていてもおかしくはありませんよね。電話しようかなと思っていたところに着信が急にあったり、道端で出会ったりなど、ツインレイとの間には偶然とは言い切れない霊的な何かがあるのでしょう。以上、いかがでしたでしょうか。皆様のご意見、ご感想をどしどしお待ちしてます。チャンネル登録、よろしくお願いします。